小雨模様の中、昨日の高松港には朝から多くの人たちが集まりました。来場者らは朝霧の甲板に上がり、ミサイルの発射装置などを興味深そうに見学していました。ロケットの火が多分すごそうなこと。朝霧は京都府の舞鶴港を拠点に日本海などを巡視していて、能登半島地震では被災地へ物資輸送も行いました。今年4月に高松港が特定利用港湾に指定されてから海上自衛隊の船が入港するのは5月の掃海艇直島などに続いて3回目です。朝霧の一般公開は今日の午後3時までです。